演舞開演。どうも、私のつれつれなる日常演舞さんですよね。はい、というわけで本日はこちら丸ハミキの肉ガブッと厚切りロースカツを食べたいと思います。そんなに分厚いのかな、これ。どんな感じなんだろう。では、厚切りまーす。ボタンにちょっとなんか変な味だな、変な味だと思った。1つあたりこんな感じですね。冷凍食品として考えるとかなり確かに大きいですね。でもさすがに冷凍食品このままカリッてやったらもう歯が欠けるだけなので、では温めてまいります。温まりました。で、中身はこんな感じです。確かに相当分厚いですね、他の冷凍食品と比べると。ではいただきます。この肉厚なうまさ、本当に冷凍なんですか。さすがに1枚の分厚いロースカツと同等とまではいきませんが、冷凍食品として考えるとかなりの食べ応えがあり、噛んだ瞬間に肉のうまみが口の中にじわっと広がって、衣もサクサクといい音がしてとっても美味しかったです。冷凍食品でここまでやれるって本当にすごいと思います。圧倒されましたね。良い意味で裏切られましたので、こちらのテイストとさせていただきます。ソースなんかで食べても美味しそうですね。あとお味噌も良さそうです。ひまわりのシンデレラ見るやガラスの、太陽もガラスなのかな。というわけでご視聴ありがとうございました。リクエストや要望などありましたら、どっちも一緒か、コメントなどへ伝えてくださいね。ではまた。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。